東甲信越からは遠ざかりましたが、夜が明けて被害の実態が明らかになっています。長野県東御市です。千曲川に注ぐ支流に架かる橋です。道路が途中でなくなっています。道路の一部が川の下に落ちています。川沿いの道がなくなっています。途中でなくなっています。道路が途中で落ちて、その一部が川の中に落ちています。千曲川の堤防から水が溢れ出した長野市穂保です。茶色く濁った水が住宅地に流れ込んでいます。ボートを使った救助活動が行われています。市によりますと、長野市穂保の千曲川周辺の地域には避難指示が出ていますが、複数の住民が住宅の2階に避難していて、浸水したことで住宅から動けない状況になっているということです。こちらは川崎市深津区の今日午前6時頃の様子です。 NHK のヘリコプターから撮影しました。多摩川の支流沿いでは住宅の1階部分も半分くらいまで水に浸かっている様子がわかります。警察や消防によりますと、この地区のマンションの浸水した1階部分から心肺停止の状態で見つかった60代の男性が搬送先の病院で死亡が確認されました。消防によりますと、このマンションでは他に逃げ遅れた人はいないことが確認されたということです。各地で行方不明になっている人が相次ぎ、警察や消防が捜索に当たっています。昨日、裏山から崩れた土砂が4棟ほどの住宅に流れ込んだ群馬県富岡市匠です。2棟の住民3人と連絡が取れなくなり、1人が救助されましたが、搬送先の病院で死亡が確認されました。警察と消防は今朝から捜索を再開することにしています。また、相模原市緑区では昨夜10時前、住宅が土砂に流されたと通報があり、消防隊が現場に向かったところ、土砂に埋もれた住宅の屋根のようなものを発見したということです。消防は住宅が土砂に押し流された可能性があるとしていて、取り残された人がいないか確認することにしています。栃木県鹿沼市では、近くを流れる川の様子を見に行った男性など合わせて4人の行方が分からなくなっているということで、消防などが捜索を行うことにしています。続いて関東甲信越の天気です。新潟県内はまだしばらく雨が続く見込みです。午後9時の通過です。新潟県内は午前中を中心にまだ雨が降る見込みです。風は北寄りの風の強い状態が続くでしょう。そしてお昼頃にかけて新潟県内は山沿いを中心に雨が降る見込みです。午後は天気の回復に向かって晴れるところ多くなりますが、午後にかけてもまだ北寄りの風の強い状態が続く見込みです。かなり大雨になりました。川の水が増水した状態が続いています。現在のところ、新潟の上越の中小河川、そして大きな河川は氾濫、そして増水した状態が続いています。大きな河川のそばに住んでいる方、少しでも川から離れるようにしてください。そして土砂災害の危険はまだ続いています。関東甲信越、かなりの大雨になりましたので、まだしばらく地盤の緩んだ状態が続く見込みです。危険な斜面からは少しでも離れるようにしてください。現在警報が出ています。大雨警報が関東甲信越の広い範囲に出ています。また洪水警報も多くのところに出ています。暴風警報は新潟県の佐渡に、そして波浪警報は新潟県やそして太平洋沿岸部に出ています。今日の各地の予報です。新潟や長野県の北部は午前中を中心に雨、午後になると雨空が広がってくる見込みです。太平洋側はおおむね晴れの天気が続くでしょう。今日日中の予想最高気温です。新潟県内や長野市内は19度から21度。一方、太平洋側では29度前後の気温が上がって日中は暑くなる見込みです。それでは予報です。例えば、北寄りの夏の季節が多く、沿岸の太平洋を中心に強く降る見込みです。午前中は波が高く、今回今は6メートルが100メートルが続くぐらいです。
谷区の世田谷記念病院です。多摩川からは100メートルほど住宅街の中にあります。今、玄関前を見てみますと、路面のタイルが見えています。朝5時頃にはこの玄関一面が水に浸かっていましたけれども、水がだいぶ引いてきました。ただ、まだ分厚く泥が残っています。例えばこの辺りを見てください。非常に、泥がたくさん、分厚く、積み残っています。病院の皆さん、ホースを使って水をまいたり、あるいはブラシで掃除をしたりして懸命にこの泥を取り除く作業を行っていました。そして今、玄関の前には白い車、ここから見えるだけで5台の車が止まっています。これ、患者の皆さんをこの病院から別の病院に移動させるための車です。こちらの病院、地下にある調理室が浸水して使えなくなりました。食事の提供が難しいということで、160人ほどいる患者の皆さんを別の病院にこれから移動させるということです。皆さん状態は落ち着いているということですけれども、この後準備ができ次第順次移動を開始するということです。東京世田谷からお伝えしました。群馬県富岡市匠の現場です。あちらの住宅から崩れた土砂が下の住宅に流れ込み、3人が巻き込まれたと見られています。昨夜、高齢の男性1人が救助されましたが、搬送先の病院で死亡が確認されました。他の2人の行方は現在も分かっていません。このため、今朝も7時前から警察や消防が捜索を始め、現在陸上自衛隊が大型機械を運び込んで、さらに大規模な捜索の準備を進めています。近くに住む72歳の女性は、近くでこんなことが起きるなんて思ってもみなかった。昨日土砂崩れがあった時間帯は、近くの川の音もすごかったと話していました。以上、群馬県富岡市の現場からお伝えしました。台風19号が通過した関東甲信越。明るくなって被害の実態が明らかになって